はい、おはようございます。今日は2024年の7月31日、もう7月も終わりですね。ここは JR 九州熊本駅近くの、熊本ネットカフェに泊まっておりました。要するに今日はね、熊本県というわけでございます。で、本日の工程でございますけども、今日はこの熊本から、ひたすら南下して最終的には宮崎を目指そうと思っていましたが、やはり鹿児島にしようと思っています。まあ、もしかしたら変わるかもしれませんけど、よろしくお願いします。ネットカフェに8時間パックっていうのが、ナイト8時間パックか、そういうのが昔あったんですけど、なんかナイト8時間パックじゃなくてナイト12時間パック、8時間いても12時間いても料金同じという神のような事態になっておりましたので、結構ダラダラ長居して、結果的にね、朝出るのがかなり遅くなってしまいました。まあ、かなりつっても今朝の8時半ですけどね。水が流れてないので分かりにくいけど、多分阿蘇山をイメージしてそうな噴水がその溶岩みたいな、そういうイメージなんでしょ。まあ、ちょっと水が流れてないから分かりにくいけど、熊本の水道水は阿蘇山系の水を使っていられるらしいです。だから美味しいらしい。こちらが立派な熊本駅舎。昨日熊本城で見た、武者返し、石垣ですね。石垣の武者返しをイメージしたデザインとなってます。今日は鹿児島方面に行くということで、まずはこちらの八代駅に乗ります。この八代は製紙業、紙を作る製紙業が盛んな町、あとは畳で使われるいぐさの生産地でもあります。で、今から乗り換えるのはオレンジ鉄道。さあ、やってきました。肥薩オレンジ鉄道のこちらの機動車、これに乗って一気に仙台まで行こうと思います。所要時間は2時間半ぐらい。たまたまこの列車に乗ったわけですけど、この列車マイメロディーとコラボしていました。多分サンリオのキャラクターですよ。あんまりよく知らないんですけど、妖精かなんかでしょうか。こっちにはぬいぐるみも置いてありました。ちょっとね、これがあるせいでここに座れないんですけど、人吉方面に行く長いこと運休している JR 肥薩線の線路が分かれていくのも見えます。座席や壁面にもラッピングがされています。このぬいぐるみも脱走するのを防ぐためにこんな風に固定されています。オレンジ鉄道の一番の特徴といえば景色がいいということ。八代の海なんかがよく見えます。マイメロディの知識とか全然ないのでよくわからないんですけど、このピンクのやつが多分主人公でしょ。で、紫のあれが目つきがちょっと悪いのがいて、キキャラがなんかは、で、人は多分飼い主かそんな感じでしょうか。ちょっと全然わからないんですけど、奥にはね、このコラボしているように各地の名産品なんかを紹介してくれています。例えば八代で言えばトマトとかね。こちらが水俣でございます。水俣といえばもうなんか一番最初に思い浮かんでしまうのが水俣病ですね。公害水銀だったかな、メチル水銀かなんかが海の底の中に流れ込んでいって、それを食べた魚を食べた人たちが病気にかかった、そういった場所でございます。徳富蘇峰ゆかりの地で、また、温泉なんかもある魅力ある町でもあります。
そしてまた進んでいくと泉に着きます。 SL が置いてあるこの泉、冬になるとロシアの方から鶴たちがねたくさん冬を越すためにやってくる場所です。ここからもう鹿児島県に入っています。そしてまた泉の駅だったかもうちょっと先の駅だったか忘れましたけど七つ星イン九州が止まっていました。そんなクルーズトレインを追い越してこの列車は阿久根駅を出発。阿久根はデコポンとかねそういう産地でございます。至る所でこのようにね東シナ海が広がりますよ。この駅もなかなか素晴らしいロケーションですね。水平線が見えます。でもって終点の仙台に到着。ここから先は肥薩オレンジ鉄道からまた JR 鹿児島本線になります。肥薩オレンジ鉄道は鹿児島本線から第三セクターになったわけですけど、ここから先は JR にとってもね儲けが出るから手放さなかったんでしょうね。あの新幹線が開業してもで着きました鹿児島中央駅。いつ見ても立派な鹿児島中央駅の汽車です。やっぱ観覧車があるとより一層迫力がありますね。しかし暑い。本当の鹿児島駅の駅舎はまああれぐらいなんですけど、長崎駅の駅舎と似たような感じではあります。とりあえず何するか全然決めてないんですけど、あの観覧車でも乗ろうかね。というわけで観覧車でレッツラゴーでございます。観覧車乗ったの本当久しぶりだな。大学2年の時に木島高原という遊園地で一回友達と乗ったことあるけど、ほぼそれ以外だったら10年以上ぶりだわ。しかしもちろん冷房がないもんで暑いですね。まあうちは借り入れましたけど、これで桜島がよく見えるはずですよ。ここにいろいろなんか書いてますね。こっちが白山、鹿児島城のまあ裏にある山ですよ。西南戦争最後の舞台。こっちが鶴丸城、まあ、要するに鹿児島城で、霧島連山、桜島フェリー、桜島天文館、自然ナポリ通り、ナポリ通りっていうんだよ。新浦沢館なんたら。あ、結構見るじゃない。あ、いいね。これまだ全然上の方、まだまだありますからね。これ初めて乗りましたけど、いやーいいね。もう早速こんな景色なんだ。あー素晴らしい。あ、ちょっとやっぱいいわ、乗った方がいいわ。桜島よく見るにはやっぱこれ観覧車が一番いいんだろうな。多分白山でもいいかもしれないけど、白山ちょっと暑いからね。ドアは開くんだな。あ、開くわけないか。開いたら飛び降りちゃうからね。飛び降り自殺は防止されてます。あ、新幹線見えるわ。千葉桜水穂土、ここは全部 A700 か。新幹線新函館北斗からずっと下ってきたこの終点が鹿児島中央です。完全にここがね新幹線の行き止まりですよ。ここから先に伸びることももう多分ないだろうし。あーよく見える。このマンションの人の住人の方もこんな景色が毎日見えるんですね。一人で観覧車に乗ったのも初めてですけど、まあ別に観光客だから何もおかしくないよね。観覧車ぐらい別に一人では。そろそろ一番上になりそうです。バイ、ちょっと高いね。思ったより、いや思ったよりっていうか、まあまあそれはそうなんだけど。ああよく見ます。この草で注意書きがあるからどこが何かも分かりやすい。あっちの方が大隅半島で、こちらが桜島。桜島も、昔はね明治時代末期ぐらいまでは普通に島だったんですけど、大正時代に噴火して大隅半島と陸続きになっています。前の動画でねなんか桜島渡りましたけど、もう言って桜島渡っただけで何もしないからじっくり行ってみたいけど、ちょっと島やっぱ大きいんでね、あちこち行くには時間が足りません。ここ行ってる間に一番上になりそうだ。ああ1号店に君臨しました。ああもう頂点の座を抜かれようとしてるけど、鹿児島で一番高い建物って、あ、何帽子だよ。ああ帽子か。鹿児島で一番高い建物ってなんだろうね。これかな。
あんま高い建物はある印象ないけど、おお、すごい高い、よく見えるわ、城山、これが城山か。うん、私の祖先の墓もあの辺にあるらしいです。あの最後は高森の墓もあるんですけど、大体同じ場所だった気がする。揺れてる、風で揺れてる。今日はちょっと風が強めないようです。あ、もう降りてきて、こう落ちるんだよな、これ大丈夫か、怖いね、心配になるよ。まあ、実際落ちることはない、いや、ない、ないとは言い切れないけど、強風でぐるんぐるん観覧車が回ってる映像とか見たことあるけど、いや、あれになったらやばいけど、まあさすがに大丈夫やじゃんね。うん、でも桜島はちょうどね、この間も噴火してツイッターで X かトレンド入りしてましたけど、ちょうどここで噴火したら見応えはあるけど、でも火山灰とかこっち来るんでしょ。いいんだか悪いんだか分かりませんね。天文館とか、あれ、そういうのはどっちかな、地下、鹿児島の繁華街、もともと島津成明が天体観測所みたいなのを作った、その由来というか名残みたいなものです。山形山もどっかにあるかな、神戸より西で最も早く作られた鉄筋コンクリート製の商業施設も、まあどっかにあるはずです。で、観覧車降りてですね、今度はバスに乗り換えます。鹿児島シティビューという、まあ、乗ってるだけでいろんなところに連れて行ってくれる楽ちんなバスです。鹿児島市電の線路はこのように芝生で覆われています。これはあのヒートアイランドの抑止のためであったり、あとは景観の向上、騒音の対策などに役立っているようです。こちらが鹿児島の繁華街である天文館ですね。島津成明が天体観測所を作ったその後に建てられたことから、この天文館というふうに名付けられました。山形屋のトラックが走ってきます。山形屋というのは、ね、この辺にある、また神戸より西で最も早く作られた鉄筋コンクリート製の、まあ、デパートみたいなものです。そして最後、高森の銅像が見えてきました。最後、高森は言わずもがな鹿児島の英雄です。この薩摩の国出身で、倒幕及び明治政府 の設立に大きく関わった人物ですけども、最後は西南戦争に敗れて自害しました。ここの石垣には、その西南戦争の時に受けた弾丸の跡が今でも残っています。こちらが鹿児島城最大の門、何門って言ってかちょっと忘れちゃいましたけど、最近再建されたんでしたかね、何十トンかあるめちゃくちゃでかい門です。そんな鹿児島城の裏にある城山を登っていくと、西郷洞窟が見えてきます。これは西南戦争の時に西郷隆盛がこもった洞窟です。本当にだから最後の最後に使っていた場所が今でもこのように残っているんですよね。そして鹿児島市街が見える展望台なんかを通り過ぎて、再び山を降りると次に着くのが仙巌園です。これは島津家の別邸、さっきね、あの島津成明がどうこうって言いましたけど、その島津成明が作った、あのなんだっけ、修正館、ガラス工場とかそういう、ね、施設もあったりしたんですね。この仙巌園みたいな、まあ、日本庭園なんですけども、こういうところに住んでみたいなとゆくゆくは思ってます。というわけでやってきたのが鹿児島中央駅の一駅隣の鹿児島駅です。結局1時間ぐらいバスに乗ってましたね。ちょうど1時間ぐらいだ。西郷洞窟とか城山とか桜島とか、まあ、いろんなそういう名所をね、バスにいながら眺めて、そして来ることができたというわけです。この駅は鹿児島駅ですが、鹿児島市の中心部ではここではありません。鹿児島市の中心部は、言わずものが鹿児島中央駅ということになってます。昔はね、この辺の方が鹿児島市の中心部だったんですけど、だんだんと今の鹿児島中央駅、昔の西鹿児島駅ですね、そっちの方に中心部が移っていて、そして結果的に鹿児島駅と名乗るんだけども、市の中心部にはないと、そんな駅になったわけです。桜島も凛々しくそびえ立っています。やっぱ鹿児島に来たら桜島見なきゃね、鹿児島に来たという感じがしないですよ。今から路面電車に乗って、さっきの鹿児島中央に戻ろうと思います。さっきの周遊バスも鹿児島中央に戻りますけど、どうせ無料だから別にな、ね、路面電車に乗っても何も変わらないわけです。
でもって鹿児島中央駅に帰ってきました。そしてお昼ご飯食べようと思います。鹿児島ラーメンザボンというのお店ですね。これはなんかしょっちゅう行ってるんですけど、まあ、ここで食っときゃ間違いないと、そんな感じです。そして今から天文館に移動します。今日の快活クラブが天文館にあるからです。ここが照国神社。ここで東京から続く国道3号線が終わって国道10号線になります。まあそんなところですね。こちらがかなり有名な西郷隆盛の銅像、まあ、岩妻がな明治維新を推し進めたその立役者の一人なわけです。上野にある西郷隆盛はどうもだらしない格好をしていて、本人はこんなことは絶対しないみたいな、そんな風に言われたもんですから、じゃあ立派な、軍服を着た立派な西郷隆盛の銅像を建てようということで、ここ鹿児島にも建てられました。鹿児島において西郷隆盛の人気は凄まじく、先日にあの金属供出令、まあ、金属を募集してあの戦闘機作るのに使いますから金属を提供しなくてみたいな、そういう命令が出た時に西郷隆盛の銅像もあの国によって募集されそうになったんですけども、いや西郷隆盛の銅像そんなね、募集するのはやめてくれ、撤去するのはやめてくれと、鹿児島県民の人たちは断固反対して、結局、西郷隆盛がね金属供給令によってこの銅像がなくなるということは防がれた、そんな話を聞いたことがあります。まあ、一方で西郷の敵役と言われることも多い大久保利通の銅像はあっさりね、あの金属供給令によって募集されてしまったと。さっき大久保利通のことを最後の敵役みたいな言い方をしましたけど、あの最後と大久保は友達親友でございます。同じ明治維新を成し遂げた盟友の一人、まあ、最終的には友と渡勝つことになってしまいましたけど、最後が死んだ時に大久保利通は号泣したし、また大久保利通は最後のからもらった手紙を死ぬ直前まで持っていたし、まあ、そういうねいろいろつながりの深い二人でございます。大久保利通の銅像はもっとここから、ね、離れた鹿児島中央駅のすぐ近くの橋のそばにあります。明日見に行く予定です。ちょっとうまくできないけどピントが合わない。こっちには西郷の座右の銘である経典愛人と書いてます。その横には岸田の顔、岸田は天を敬い人を愛することがあるんでしょうかね。家族を愛することはあるかもしれませんけど、でも今の政治家にはいないような立派な人、それが西郷隆盛氏。鹿児島といえば白熊アイスですね。諸説あるらしいですけど、昭和7年頃に鹿児島のとあるお店が夏の副業にかき氷をやってて、でそのかき氷に練乳をかけてフルーツをトッピングしたところはねヒットしたと、そういう風にここにネットに書いてあります。とりあえず鹿児島の名物であることに変わりないんで、さっきコンビニで買ってきましたよ。かき氷って言うか、白熊のお店もありますけど、お店のかき氷、白熊アイスちょっと量が多いし、まあ何よりちょっとねお金ないもんですから、コンビニの150円のやつで済ませたいというのはコンビニで済ませた理由です。普通にお店で買ったら小さいサイズでも890円だったかな、なんかそれぐらいするんでね、これだと150円かと思ってましたね。150円のは普通のやつだ。これなんか桃って書いてあったんでこれにしたんですけど、これは高いやつだったんだな、まあそれそうか。うまい、ちょっとしか食べてないけど桃だ、美味しいね。白クマアイス普通のあれとは違いますけども、てかこれコンビニ売ってるかな、普通にファミリーマートで買ってきたから、さっきどこの会社だろう、アルナガ製菓、森永製菓とそっくりですけど、まあ、ちゃんとした会社ですからね。あの白クマアイスとか、あとは、なんだっけ、アイスまんじゅうも確か丸長製菓だった気がする。